何事もなく時速500キロメートル突破。あれ、機体浮かび上がっとる。どういうこと？はい、皆さんこんにちは。こんにちは。ちょっと変わった兵器を作って楽しむゲーム、カーバルスペースプログラム2。皆さん違いますよ。ということで変な兵器作っていくんだけど、多分1年とかそのくらいぶりなのかな。パンジャンドラムを作ってみたい。ベタパンジャンドラム。確かカーバルスペースプログラム2やり始めた第2回目で作った記憶あるんだけど、今回ちょうど52回目なんだよね。50回目ぶりか。1年以上毎週のように作り続けて、今作るとどこまでできるのかみんな見たいよね。全然知らん状態で作っとったからな。多分もっと速く走れたり上手に制御できると思うんだよね。できるんか。ズンちゃんを甘く見ないでほしい。ということで後ろでは2倍速で作ってる様子見てもらってるんだけど、一応前回と比較もしたいし、見た目も記憶の範囲で同じにしようかな。そこから改造していくって感じにします。地面と接触するところは鉄骨やな。確かこの回で鉄骨パーツが丈夫ってこと知ったんだよね。それでカクカクな見た目にしかできなかったんだけど、今はちゃんと作れるからここは円に近い見た目にします。車輪部分は完成。昔とは滑らかさがちゃうで。これで壊れにくくなって速度も出るはず。もちろん搭載するエンジンはこれ、原子力ロケットエンジンこと核熱ロケットエンジン。ズンコがネタで使うのが当たり前になっとるエンジン。原子炉の熱で液体水素を加熱してナズルから吹き出すってやつ。まあ安全性は保証しません。緑くんは丈夫やから大丈夫や。ちなみに今回も緑くんは視聴者さんという設定。やめとけ。ちょっと横幅が足らなかったからリアクションホイールで延長。反対側は右側をコピペして設置したら、確かこの部分に緑くんかと視聴者さんを乗せたんだよね。もう最初から狂っとる。はい、サクッと完成。4倍くらい大きい直径 11.5 メートルの超大型原子力推進パンジャンドラム。いろいろ混ざったら赤い言葉。早速試験しちゃおうかな。ゆるふわ軍事チャンネル。やだ、久しぶり。これから絶対大変なことなる。この部分には乗りたい乗りたい言う視聴者さん。もはやお空飛びたいとか先端乗りたいとか場所関係ない。多分強制的にその体験できるから大丈夫だって。謎と意味不明なこと言う緑の親玉。よーし、核熱エンジン点火。ちょ、いきなり壊れた。あれ？待って、逆方向に進んじゃってる。エンジンつける向き逆や。ズンちゃん間違っちゃった。もう1年何も進化しとらん。でも見て、画面カクカクしてない。それパソコンの性能アップとゲームの最適化や。ほら、やっぱり左浮いちゃうんだよね。どこか壊れとる。左のエンジン全部取れちゃった。はよエンジン止める。ここから面白くなるのに止めるはずないじゃん。緑くん飛んでいった。受けるんですけど。受け取る場合か。はい、わけわからんコマみたいになった。あ、まずい。爆発しちゃった。ニコニコしながら言うな。今みたいにパーツごとに強度があって、それを超えると壊れちゃう。みんな設計の勉強になったね。転がっとるの緑くんこと視聴者さんや。止まった。まあズンちゃんの優れた設計なら全員無事なんだけどね。絶対無事やない。はい、試験2回目。次はエンジンの向きを180度変えて、壊れた原因の熱設定は無視。動いたらええんかわからんけど動いた。現実でも前に進むんだけど、ゲームで再現しても進むね。同じような物理法則というか、そういうの再現されとる。はい、コースアウトしました。これね、コピーして左右対称に作ってもどっちかに行っちゃう。というか、また語り向いとる。実際に撮影されたパンジャンドラムの映像を見ても同じように傾いてる。1年前にやった時と同じなんだけど、何しても傾いちゃうんだよね。やっぱり現実と同じってことや。ちなみに今の速度は時速130キロくらい。結構出ててくさ。現実と違うのは燃料無限設定で壊れるまで燃焼できること。だからさっさと止める。またコマみたいになった。ここまで来たら限界までやりたいよね。もうパンジャンドラムちゃう、イカれた洗濯機や。あ、軸の部分壊れちゃった。ぶっ飛んでいった。パンジャンドラムを放置しておくと、イカれた洗濯機になって視聴者さんはこうなる。
みんなわかったかな？いちいちアップすんな。ここからズンちゃんの天才的な発想で改造していくんだけど。何？バンジョンドラム最大の欠点は車輪にクッションがついてない。だから地面に凹凸があったり、何かの力が加わると軸がずれて片輪が浮いちゃうと思うんだよね。まあそれは一理ある。でしょ？ということで巨大な硬直装置をつけてみる。旅客機とかに使うやつ。かなり丈夫でめったに壊れたところを見たことがない。さらにクッション性もあってバンジョンドラムに最適。多分これでマッハいけちゃうよ。これ見とる全員がそう思っとらん。よし、一応形は保ってる。まあ不安なのは何もしてないのに移動してるってことかな。無動力で移動中。まあいいか。それで良かったことが今までない。でも見て、さっきみたいに右に傾いたり左に傾いたりしない。ほんまか。やだ、ズンちゃん天才かもしれない。そろそろイギリス軍にお呼ばれしちゃうかも。だから行ける準備しないと。フル連絡は詐欺メールと怪しい商品レビュー案件だけや。というかコースアウトしとる。安心して、リアクションファイル使ってマニュアルで右に戻す。ようわからんけど戻った。前できなかった進路修正もできた。どこ突っ込んどんねん。これね、やっぱり無理なんだって。ちなみに今の速度はズンちゃん最速の時速 180km。 200km 近い。というかマッハどこ行った。そこの下り坂でマッハ出すしかない。無理言うな。下り最速のパンジェンドロム。あっ、どこか壊れとる。原子力エンジン取れちゃった。現実なら大惨事や。ポンポンポン。もうバラバラや。かなり丈夫な硬直装置が壊れてる。ということはそれだけ強い衝撃が加わってるってことになるね。ちなみにこれ重量どんだけあるん？確か57トンかな。そこらの戦車並みに重い。悔しいけどみんな無事。今なんて言った？可愛くて女神様みたいに優しいズンちゃん、新しい車輪を思いつく。なんや、なんか出た。これね、タイヤである必要ないと思うんだよね。ということで着陸客を搭載。見た目がひどい。エンジン始動。現在の速度時速 30km ちょっとや。へえ。なんか知らんけどあんまり加速せん。足首のバネとかもあるから抵抗になってるのかな。つまらん。ちょちょ足閉じるな。賢くて女神様みたいに優しいズンちゃん、鉄骨に車輪つける案を思いつく。ハイブリッド案きたで。軽くて丈夫だし、多分さっきの車輪よりもいろいろといいはず。さらにエンジンを強化。一気あたり38倍ほどパワーあります。 38? 作ったら試験。また何もしとらんのに動いとる。よし、みんな行くよ。エンジン燃焼開始。くれーしとる。この硬直装置ブレーキないの忘れてた。動かした時ブレーキせんと空転してまうんか。まあそういうこと。というかさっさと止める。待って、片輪で加速してる。このままマッハ行けるよ。飛び上がった。バラバラなっちゃった。でもまだ希望はある。どこにあるにゃ、エンジンもない。キャッキャー。木でも狂ったか。ちなみに今の最高速度は時速 554km。 パンジェンドラム史上最速かもしれないけど、まだまだだね。分解したら脳幹や。え、へそ曲がりの茜ちゃんにも負けず、さらに改良。誰がや。小さいタイヤはブレーキがなくて空転しちゃうから、普通の硬直装置を入れる。完璧。そしてゆっくり加速するズンちゃん。何慎重にやってんねん。今日まだ一回もまともに走れてないんだって。傾いてきとる。あれ、これね、もう何しても絶対に傾いちゃう。こうなるともう制御不能。分解する前に最速行くしかない。これさっきと同じやん。なんか言った。またぶっ飛んでった。大丈夫、まだ希望はある。これなんや。世界の認めた地下兵器、パンジェンドラムに決まってるじゃん。これはひどい。さっきの記録は時速 650km。 音速に近づいてきた。楽しそうでよかったな。でね、パンジェンドラムが片輪走行しちゃう問題はこれをするしかない。出た。ズンちゃんの予想では横に伸ばせば解決できるはず。だって車とかミニ四駆とかそうならないからね。言われてみればそうや。余裕じゃない。ちょ左向いとる。あれ、やっぱり片輪向いた。なんかおかしい。いつもおかしい。完全に浮いとる。
どういうこと？これまた粉みたいになるで。今回は完璧だと思ったんだけどな。というか他に解決方法がもう思い浮かばない。ほんま。手裏剣みたいに飛んどる。これがずんちゃんやりたかったこと。嘘つけ。というか無駄なカットインとける。見てください、完璧な設計で翼がなくても上昇してる。いやいやそんなことない。やばい、山にぶつかっちゃう。あれあれれ、よくわからないけどコントロールできてる。と言ってもエンジンの出力調整以外できることがない。山頂部分来た。出力アップ。ギリギリ攻めんな。あのね、ズンちゃん50回以上動画アップしててコントロールのプロなんだって。でもそろそろ飽きてきたから落とそうかな。お花にしてん。飛行距離 7500m、 最高飛行速度時速 612km。 そして視聴者さんは無事。また頭突っ込んどる。こっちの視聴者さんはタイヤにコスプレしてるね。アホなこと言うな。ゆるふわ軍事チャンネル、完璧な飛行だったね。どこがや。なんか前もやったと思うけど、パンジャンドラムって空飛ばした方がいいと思うんだよね。はい。その前にこの見た目はもうパンジャンドラムじゃない。見た目がおかしいのはいつものことや。はい、ということでこれを持ってきた。また出た。ちょっと前に最高速チャレンジでマッハ3出した車。これにパンジャンドラムを乗せて加速、発射する。発射って。最大の問題は、直径11メートル、57トンあるパンジャンドラムをどうやって乗せるか。翼や。思いついたのはロッキード SR-71 の姉妹機 M12。偵察機背中に乗せたやつ。干渉しない大きさにして乗せるしかない。前に突き出す形。重心がここくらいにあるんだよね。デカプラーを使って分離できるようにする。補助ロケットとか切り離すやつ。ゲームではこういった分離に使えるパーツの一つ。あとは発射できるようにパンジャンにロケットエンジンつけます。もちろん海上には標的機を配置する。地面降下翼機や。滑走路から 20km 離れた沖合に停泊。これにパンジャンをぶつけて破壊する。よいしょ。ちょい待て。どうしたのかな？また緑くん乗っとる。これはドライバーの視聴者さん。スーパーサンクス。800円ありがとうございます。他に乗りたい乗りたいいう視聴者さんもみんな乗ろうね。ちなみに試験してません。エンジン点火。いきなり来た。やっぱり最初は優しくゆっくりしてあげる。というか構造が持つかどうかわかんない。加速できとる。さすがマッハ3出せと究極の車両。難なくやってのける。何事もなく時速 500km 突破。あれ、機体浮かび上がっとる。待って、どういうこと？めっちゃ強い揚力で取るで。接続緊急解除。飛んでった。車輪分離しとる。あれあれ、やない。大丈夫、多分 20km 先まで行けるから。そんな勢いないというか最初からない。それでは皆さんご一緒に。もう何もできません。エンジン出力調整しかやっとらんやろ。あれ、視点バグった。考えられる原因は、パンジャンに乗せたロケットが上向きについてたことくらい。でもあそこまで激しい揚力が発生するレベルじゃないんだよね。まっすぐつけてみる。とりあえずやってみるしかない。時速 500km 突破。これまたあかん。やっぱりこの速度域で機種上がってきちゃう。ということは今調整した向きじゃない。50トンあるパンジャン乗せとるのに逆に浮かび上がるの変やで。そこなんだよね。現実だと重りとして押さえつけられそうなのに、加速すると逆に揚力が発生してる感じがする。一体何が起こってるのか全然わかんない。また緑くん飛び出した。そうそう、重心、重心があった。今ちょうどパンちゃんが重心の真上にあるんだけど、思い切って前にやってみる。問題解決しちゃった。そんな単純な話なんか。エンジン出力 50%、加速開始。時速 720km 突破。これいけるで。 860km。 あっ、やっぱりあかん。ちょうど 900km くらいで離陸した。バンガン切り離し。真っ逆さまで切り離しとる。タイミングずれるからわかんないんだって。あかん。わあ、まぶしい。大爆発祭りや。なんかわからない車体側も残ってた。
して飛んじゃう速度変わったということは、原因もパンちゃんにあることは明白。まあそうやろな。でもこれ以上前にやるのは見た目も悪い。機能や性能より見た目を気にする東北ズンコ。だったら翼をつけて強制的に地面に押し付けるしかない。一番無難なアニア。実はこのゲーム、動力の角度を自由に決められるんだよね。何も触っとらん初期の角度をプラスマイナスできるってやつか。多分こっちの向きでいいと思うんだけど、合ってるよね。下向き、への地の向きや。とりあえずここにもつけておきます。なんか2枚ついとる。こういう兵器って見た目が大切なんだって。見た目よし、動力も多分問題ない。加速開始。低速走行は問題ないんだよね。エンジン出力を上げて速度で始めるとやばくなる。時速 860km 突破。960。ここで切り離し。機体浮かび上がってきとったね。みんな見て、しょぼいことになってる。下からこんな映像を見るのが初めてや。でも翼つけても結果はほとんど変わらなかった。しかもパンちゃんは制御できない。回転止めれ。回転止まらない。制御できない。ちゃんとテストせんからや。ズンちゃん困っちゃった。水力変更もできるはずなのにできないんだよね。もう何もできません。本日2回目。未だに海すら到達できとらん。なんかエステンポンの爆弾爆発してるんだけど。今作ったパーツのなんかや。最高速度は時速 1076km、マッハ 0.87。 すごかったね。後ろで爆発しとる。はい、ちょっとかっこよく三段にしてみた。内側にも増設。というか、への地に向けた動力の向き合っとるんか。合ってるって。多分。ほんまか。ゆっくり加速して正しいことを証明するしかない。早速浮かび上がってきとる。待って、680km くらいしか出てない。さっきより200km ほど遅い速度で離陸。賢いズンちゃんはもうここで切り離す。車体とぶつかった。やっちゃった。パンちゃんバラバラやん。これだけ翼搭載したのにどうしても浮かび上がっちゃう。そもそもどうして浮かんじゃうのか理解できていない。見た目だけど機体設計には何の問題もない。これもう無理やね。とりあえず翼をつける案は効果がないというか、逆に悪化してる気がする。付け方の問題ちゃう。その可能性は高いんだけど、根本的にパンちゃん乗せた時の挙動がおかしいんだよね。最高速度時速 712km。 まともに切り離しもできとらん。その問題もある。30分くらいやって分かったのは、機種が上がり始めたらもうダメ。ヤバそうだったら切り離す。サンクロ。ロケットエンジン点火。姿勢制御開始。パンちゃんぶつかる。出力 100%。 ギリギリいけた。やった、初めて発射成功。なんか変な姿勢なってきとるで。あれあれ、うまくいったのに進行方向に向いとらん。どういうこと。これね、やっぱり何かおかしいんだって。エンジンの推力は多分ちゃんと出てるけど、制御系はバグってるというか全然効かない。車両バラバラや。でもかなりリアルだよね。もう墜落する。推進用エンジン分離。回転用エンジン点火。なんかエンジン飛んでった。もう何もできません。今回むちゃくちゃや。設計が悪いんじゃなくて、多分バンちゃんそのものが悪い。また飛んどる。見てください、これが空飛ぶ21世紀のばあちゃん。さすがズンちゃんが作った設計、完璧。今設計あかん言っとったやろ。ちょちょ落ちる。電柱にぶつかった。ゆるふわ軍事チャンネル。はい、ということでここからは視聴者さんからコメント来そうなことをやってみる。ないや。前が浮かび上がるならロケットエンジンで押さえつければいいじゃない。くさ、見た目がお給やん。ということでやってみた。多分うまくいくで。お給スラスター点火。きたきた、ちっこいエンジン。さあ機体はどうなっちゃうのか。やっぱりダメです。パワー足らんちゃうん。特に面白みもなく墜落。視聴者さんからきっとこんなコメント来ると思うんだよね。もっと大きいお給吸えると。出た。先っちょにもお給吸いておきましたよ。もう何回目かわからないエンジン点火。
ある程度速度出てきたら小さいを急転化。ほぼ効果ない。さらに速度で始めたらスーパーを急転化。ちょアメリカンな映像なっとる。見てください。エリア、何やってんねん。時速 810km。 視聴者さんに呼吸を吸えるバンジャン切り離し。一番吸えんとあかんのは自分や。浮かび上がる前に切り離しちゃったんだけど、やっぱり姿勢制御できない。なんかおかしい。そういえば切り離した直後加速しとらんかった。もしかしてエンジンの推力が十分に出てない疑惑がある。これもおどけた時点でおかしかったんやろ。動画撮り終わって編集してる時点で気づいたんだから、もう何もできない。結局今回何も成功しとらん。残念ながら今回は設計失敗。でもまたパンちゃん作れたし、重たい質量を宙に飛ばせることも分かった。それが分かっただけで今回はよしとしようかな。最後までずっこのネタにされた緑くんこと視聴者さん、ほらみんな無事だね。はい、ということで今回はここまで。では次回の動画でお会いしましょう。またね。またな。